しょ、なんか一般日本のチューリップっていうのは砂の方でしょ。そう、これが英語でアフリカンチューリップっていう文ですよ。アフリカンチューリップっていう文です。日本でとチューリップね。そう、あれがね、全部チューリップの花に似てるんです。ただ水死とかもっと綺麗だけどね、うん、山のとことかね